面白い。初のモノマネ大好き。こんばんは。前髪薄くしようかさ、伸ばそうか、パッツンにしようか、めっちゃ悩むんだけど、みんなはどっちが好き？すごい、めっちゃ癖がついちゃった、ピンで止めてたから。みんな何してたんですか？お豆パッツンが一番楽なんですけど、癖がすごい。確かに今日日曜日だもんね。明日からまた1週間頑張りましょう。急に現実。今帰ってきたとこ、お疲れ様です。ご飯終わったばかり、遅くない？お気に入りの、お気に入りのたい焼き、うまい、めっちゃうまい。たい焼きは絶対好きなんですよね。めっちゃ好き。たい焼きの時期じゃない？たい焼き時期ないか、そんな。たい焼きはでもいつ食べてもたい焼きは美味しいですからね。何が好きですか、みんな。私は普通に、あ、でも黒あんだけど、あの芋、ほら芋のあんが入ってるやつがあるじゃないですか、あれが一番好き。芋ね、かもう黒あん、秋のイメージ。確かに、な、確かに秋って感じがする。まあ、いつ食べても美味しいけどね。粒あん、あー、カスタードとか食べないです。今日はアイス食べてないよ。なんかいいアイスに巡り合えたら買おうと思ってます。何のアイスがおすすめですか？今めっちゃ美味しそうなやついっぱい出てない？なんかパルムだっけ、アイス情報はすごい仕入れるんですよ。で、食べたいって言って結局みたいなことが多いから。そう、アイスまんじゅうも食べたい。アイスまんじゅう美味しいよね。
地の大学芋味、それ見たことない、絶対美味しいじゃん。話してたら食べたくなる。夜にばっか配信するのに食べ物の話ばっかしちゃう。ですね、よい、美味しそうなアイスがあったら時に買おうと思います。食べようと思います。あー、道の駅か、確かにわかる。ああいうとこにあるアイス、美味しいよね。私今話題のあのファミマのフラッペが飲みたいんですよ。めっちゃ話題、なんかこの前メンバーがすごい美味しかったってめっちゃ話してて、なんかナナシちゃんも書いてたやん、絶対なんかなかったみたいな言ってて、あのなんかロイヤルミルクティーのやつめっちゃ、なんかメンバーがあれめっちゃ美味しかったよねってすごい盛り上がってて、すごいそれから気になってるんですよ。めちゃくちゃ美味しい、マジで絶対美味しいやん。ミルクティー、ミルクティー味とか、ミルクティー系好きやっけ、めっちゃ飲みたいです。今日7件回ったけど全部売り切れた。それが、すごいね。まず7件行くのもすごいんだけどそんなに、いややっぱ人気なんだね。めっちゃ売り切れてるやん。だってなんか売り切れたらもう終わり、なんだろう、数量期間限定なのか。そっか、いつか巡り合い、あ、数量限定、じゃあもう無理やん。巡り合えるかな、いつか。すごい、クッキーがいい感じに、絶対美味しいじゃん。わみんな今日何してたんですか一日、日曜日だった。私結局昨日も4時くらいに寝た毎日何時に寝て何時に起きてって言ってるんだけど、本当に私毎日早く寝る努力はしてるんですよ。昨日とかもう何も考えずに寝れたから、そう、すぐ布団に入ってだけど寝れなかった全然。もうやばい、習慣化されちゃってる、体が慣れちゃってるか、焦ります。もう4時に寝る体になっちゃってるいかん、いかんすぎる、やばいね、もう昼夜逆転しちゃう、絶対自分はならないって思ってたけど、このようにしてなっていくのやって感じです。
伸びたみたいな寝つきの良さだったらよかった。いい眠りにつけるといいなって思います。眠たいもんだって。昨日とか全然眠くなくってやばいって思ってたけど、今日は全然眠たいです。今日はね、いっぱい本を読んでました。寝落ち配信は確かに寝なきゃって思いすぎない方がいいですよね。確かに確かに。それはあるね。やばい寝れない寝れないと思って寝れないからね。寝落ち配信1回だよ。多分。1回しか。黒歴史。黒歴史。でもないです。黒歴史って何だろう、みんなありますか、黒、自分の黒歴史って。私黒歴史あるかな。別に寝落ちもあやっちゃったなって思ったけど、まあみんなが笑ってくれたから私は幸せだよ。何年前、あれはチームメイトの3周年記念コンサートの時の配信だったので、え、何年前ですか、私がそのデビュー一周年、え、だったと思う、俺埼玉の時だったと思うけど、違ったかな、5年前だから。すごい、そんな昔な感じは しないな。5年ってこんなあっという間ですね。何よ何の確かにやってた黒歴史、いや、あるんか。そう、私が中2の時です、あれは。寝落ちしたの。黒歴史って、あ、7日連続1週間続いた、やっと。これからできるかな、私の黒歴史。いっぱいあるの、さ、なんだろう、黒歴史って何なんですか、どの程度なの。まあそっか、まだ19歳だしな、これからそういう出来事が待ってるのか。田んぼに落っこちたことのある、え、歩いてて。それくらいなら全然黒歴史じゃなくないですか、それでも黒歴史っていうの。いや、黒歴史ってその人それぞれだね。なんだろう、か、なんだろう、人それぞれの思い方次第というか、本人が黒だと、ああ、そうだよね、本人の気持ち次第だよね。私だったらそんなん黒歴史と思わん、
その程度のことって感じよ。黒歴史って認識しなす、あ、私がですか？おい。いやでもそうだと思います。別に何、嫌なことあっても黒歴史だと思わなそう。言いふらしそうです、誰にでも。自転車で3回落ちました。すごい、それはすごい伝説ですね。いや笑っていいことが分かんないけど、すごいな。野球でヒット打ったけど転んでないところは、あでも転ぶことってどうなの、よくあることじゃないんですか。まあ、で恥ずかしいね、確かに。記憶から消したいみたいなことね。あーでもよく考えたらありそうだな、なんかあるかな。絶対ありそう。でも自転車って危ないよね、マジで気をつけないと。私も自転車に通学だったから分かります。よく起きる。お披露目のトラブル、全然あんな感謝しかないです。あれ黒歴史って言ってたらやばいよ。感謝、感謝ですよ。子供の幼稚園の中で張り切りすぎて転んだ。かわいいエピソードじゃないですか。いいと思います。いいと思います。自転車で手放し運転してバランス崩れてたまにした。あーそれは反省しなきゃです。もうできないね、手離して。いや、やっちゃうよね。手離してやっちゃうよね。こうやって自転車。わかるわかる。私もよく、やっちゃうよね。一回は絶対やっちゃう。劇場公演の失敗？なんだろう。いやー、なんかよく何日間か考え、思い返してたら出てきそうだな、黒歴史。ちょっと探してみようと思います。でも劇場公演、今パッと出てきたのは、別に私が失敗したこととかっていうわけじゃないけど、あの劇場公演本番中に鼻血が出たことです。私最近はあんまりなくなったけど、鼻血が出やすいタイプなんですよ。最近本当に今思ったけど全然ないなって思って、でもすごい鼻血が出やすいんですよ。というかなんかさ、生まれて一回も鼻血出たことないとか言う人いるんだけど、ちょっと信じられないんですよ。私はしょっちゅうとかよく鼻血が出るタイプで、なんか乾燥したりとかすると鼻血出ちゃったりとか。そう、それで劇場公演の本番中に、よし今から出るぞみたいな時に、桜の花びらたち出ますみたいな直前に鼻血出てきて、ちょっとやばいやばいと思って急いで止めてもらったんですけど、衣装も汚しちゃいました。だからその時鼻が弱いのか、衣装間違えたり出番間違えたり、うん、それはない。でも私なんだろう、すぐ何でもかんでもすぐ忘れっぽいというか、本当に記憶力がないというか、何なんだろう、すぐ忘れるんですよ、何でもかんでも。なんか本当に忘れっぽいというか、そういうので飛んでいくんですよ。友達と話してて、うんうんうんって聞いてても、でなんだっけみたいな、いや本当になんかよくわかんないんですけど、すぐ忘れるんですよ何でも。うまく言えないんですけど、忘れっぽすぎて、だから多分ね、記憶にもうね残ってないというか、自分で忘れちゃってるだけでいっぱいありそうですけどねと思った今。なんか友達に、あの時さなんとかだったよねみたいな言われても、うんみたいなことが多いです。すごい私の脳みその容量がねめっちゃちっちゃいんだと思うんですよ。だから入りきれてな
嫌なこと忘れそうね。いいことも何でも忘れちゃう。通知表に忘れ物に注意しましょうと。いや通知表にそういうことは別に書かれたことないけど、でも親からもよくすぐ忘れるねってめっちゃ言われます。友達と話しててもなんか私だけその記憶が抜けてて話が合わないこととかあるから結構でも悩んでます。いや覚えてることは覚えてるんですよ全然。その忘れっぽいんですよ。だからこうやってさ配信なんだろうお仕事しててもさなんとかエピソードとかさそう聞かれた時にさって言いたいんですけど出てこないんですよ忘れてるから本当に悲しいですね。聞こえてはいるんですよちゃんと頭には入ってるんですけどさーんみたいなさーん本気で聞いてない本気で聞いてないんかな自分に関係ないことは頭から抜いてるみたいな勝手にこう整理しちゃっていらないのをパンパンみたいな。そう考えたらまあ効率いいかね。でもね、まあ、でもね障害があるんですよ。そう支障をきたしてるので少なからずちょっとでも本当に心配になってた時期もありました。忘れっぽすぎて。でもなんだ忘れ物がすごい多いとかでもないんですよ別に。考えすぎなんで考えすぎです。ただの私の考えすぎです。はいそうですそうです考えすぎです。ちょっとな考えすぎる。ちょっと忘れっぽいかなと。え考えすぎ考えすぎ考えすぎなんですよ。そう考えすぎなんですよ私は。何事も良くない自己解決そうね。ダンスはちゃんと覚えれるから覚えはまあ良くはないと思うけど。家で1階から2階に上がってあれ何しに2階にいたんだっけって。あそれはねもう誰でもあるんじゃない。考え事とかしてると特に。あなんかでもそれカレンなんか考え事をなんて言うんだろう言うのむず。考え事をこう一人でよくしてるんですよ。なんかさなんかちっちゃい頃からよく母にほらボート戦闘みたいなよくすごい言われてたんですよ。ボート戦ねみたいな、ボート戦で早く食べんねとか、ボート戦で早くこれ戦ねみたいな、でもボートしてるってすごい言われてたんですよ。ボートしてるつもりないんだけどなと思ってたんだけど、それはすごい自分の一人でなんか考え事をすごいしてるからだったんですね。最近になってやっと気づいたの。あ私は考え事をしてるのがすごいボート見られてるんだなと思って。そうぼーっとしてるわけじゃなくて一人ですごい考え事してるんです。だから人の話聞いてる時も考え事してるから頭に入ってないのかもしれないです。どうなんです。そうでもすごい自分でも思います。なんか考え事多いなって考え事多いね。考え事をすることが多いなって思います。そう誰か共感してくれない忘れないよ。いや忘れるけど、あダンス覚えたら忘れる。全然忘れます。いときだったまあ曲によるけどね。あの何ですかちゃんと披露するまでの、あの披露してしまったら忘れるってことですよ。一人抜く。そうそう、頭がせっかちですよ。うん。
考えてるよね。そうなんですかね。何も考えてないように見えてるんですか。私は一人ですごい考え事をしてるけど、周りから見たら何も考えずにぼーっとしてるように見えるってことなんですか。すごい良くないね、それは。もっと考え事をしてるように考え事をしようかな。めっちゃ考えてますよって感じで考え事をしようか。だからそう、人に話しかけられても「ちょっと」とか言われるんですよね。ぼーっとしちゃったら考え事してるんですけど。もっとこうやってしようかな。ぼーっとし、だってぼーっとしてるように見られるのよくないですよね。顔がね、そうね、ずっとこうやって考えましょうか。そうね、これだけでも随分変わるね。こうやってしてる、こうやってこうやってさ、こうやって見ててぼーっとしてるなみたいな、ここになるだけで、なんということでしょう。とても深く考え事をしているような表情に見えます。こうしよう、解決策が見当たりました。お顔が渋めた、確かにめっちゃ怖い人って思われるかも。私顔が怖いってよく言われるんですよね。なんだろう、知ってる、よく知ってる人に、よく知ってるでしょ。あんままだ関わりがない人とか、なんだろう、関わりがない時期は怖いかった時とか、仲良くなかった時はすごい怖いとこ多いんですよ。顔が怖い、頭が痛いのかと思う。ああね、もうどうも、ね、こう面白いないでしょ。どういうこと、道ですか。一人で、まあ一人じゃなくて、人と誰か、友達とかと歩いてても知らない。ただ私方向音痴だ。でも毎回、超地元だったらいいんですけどね。東京とか、東京に行ったらよく道を聞かれます。一度友達と歩いてて、なんか外国にと聞かれたんですよ。いた場所も初めて行った場所だったので、そう、自分でもこうどこにいるんだろうみたいな、よくわからない場所にいたので。第一印象が、話しかけやすい印象。そうなの。あ、友達とかといたら聞けるかもしれないけど、聞けないな。ない理由だったらめちゃめちゃ嬉しいですけど、みんななんか話しかけにくくて、話しかけ、あまり話しかける、私が人見知りじゃなく、電車の行き先を行く、でも東京だったんで、それも解決した気がする。もともとそのいろいろお話をするって劇場で話したんですけど、劇場の MC でやる方が多いじゃないですか。今は少ないのかな。寝たふりをして話しかけられないように してるんですけど、だから寝るっていうのもあります。だからみたいな、そう、仲良くなるまで言われることはない。友達とかといるとよく言われるから、いいですよって撮るんですけど、私はすごいパシャパシャパシャ、あの何枚も撮るんですよ。パシャパシャパシャ、なんかほら、もうパシャパシャパシャっていろんな写真撮ってあげて、その中からいいもん、その辺の方に撮ってくださいって言われて、撮る時もすごいめっちゃ撮りますねみたいな。最近めっちゃあるあるなんですよ。いっぱい撮っちゃうから戸惑わせちゃう、撮りますねみたいな、毎回言われちゃいます。で友達にも「やった!」ってあるあるです、私の。ああ、そんなことないのよ。
もう目つむっとかんとやばいです。職業病選べるし、そのね、例えば ご家族としてこうやって、はいポーズを撮りますよみたいな、ほらはいじゃ撮ろっか撮ろっかみたいな、いっぱい写真に収めるんですよ。そのポーズをみんなの表情とか、そこに映る良さもある。熱く語り始めたけど、そう、その瞬間もだからいっぱい撮るべきです。みんなにアドバイスする、まあ、写真なんかそうポーズを撮ってからじゃなくても、まあ、私はよく事故、それで事故が似合っちゃうんですけど、映るんで。一回使ったフィルムカメラ欲しいな。でも何がいいか分かんない。映るんです、欲しいと思って一回買って撮りまもまだ現像してないんですよ。はい、いっぱい話してたら眠くなくなっちゃったんだけどちょっとめっちゃ目覚めちゃった。ちょっと今日も早く寝られますように。吉田が今日早く寝れますように。よし、フィルムの賞味期限があるそうです。なんじゃってなんじゃってとなきゃですね。え、撮ったのは、買ったのは今年の、いや10月とか10月11月とか。え、また少しで1年経っちゃう。大丈夫かな、1年以内だったらまだ大丈夫か。1年過ぎたらすごい13位、まぼろしさんありがとうございます。12位ルークありがとうございます。9位、うんまのよっしーさんありがとうございます。8位、とりおえじさんありがとうございます。ありがとうございます。6位晴れさんありがとうございます。皆さんありがとうございます。2位ございました。じゃあね、おやすみなさい。またね、バイバイ。